皆さんこんにちは。どうも年も明けまして、でももうねかなり1月も終わりになってしまいましたが、今年もよろしくお願いします。今日はすごい風がね、もう暴風みたいかなり強いんですけど、大丈夫でしたか皆さん。物が飛んできてお怪我とかされてないでしょうか。はい、じゃあ、今年も元気に歌っていきたいと思います。ではまず体を動かしますので、お立ちになってください。はい、では前に大きく倒します。1、2、3、4、後ろに5、6、7、8、もう一度前に1、2、3、4、後ろに5、6、7、8、戻します。じゃあ今度横にこう前かがみにならないように真横にちょっと後ろに反るぐらいのつもりでぐーっと伸ばして戻ります。反対側1、2、3、4、戻ってもう一度反対側1、2、3、4、戻って反対側5、6、7、8、戻します。はい、じゃあ肩を思いっきり上げてストンと落としますね。1、2、3、4、5、6、7、8、もう一度1、2、3、4、5、6、7、8。じゃあ前に4回回しましょう。で回す時にこう前だけじゃなくて1回後ろにしっかり沿って背中をね、普段あんまり使わないので背中をよく動かして1、2、3、4、今度後ろに5、6、7、8、もう一度前に大きく後ろから1、2、3、4、後ろに5、6、7、8。じゃあ体をねじりますね。片方の手を体の前に置いてぐーっと引っ張ります。で首は反対側肩の方ぎゅっとねじってで1回解放します。リラックスしてもう1回反対側にぎゅーっとねじってでこの時ぐーっと詰まってた血管がふーっと緩むような感じでリラックスしましょう。もう一度ぎゅーっと絞って脱力。反対側ぐーっと締めてで急にリラックスしましょう。でリラックスの時はもう思いっきりリラックスですね。はい、じゃあ首筋を伸ばします。じゃあ手をちょっと頭の後ろに組んで手の重さで首を前にぐーっと曲げます。首の後ろと背骨とずっと伸びるように感じてください。じゃあ今度手を首の後ろにちょっと軽く添えて後ろにゆっくり反らせます。口元はポカーンとリラックスしてください。もう一回前に手は頭の後ろゆっくり呼吸しながらやりましょう。反対後ろ音楽を聴きながらリラックスしてやってください。じゃあ今度、右側ですね。左側の方を頭ちょっと押さえてぐーっと傾けてで今度その反対側の手をぐーっと遠くに伸ばします。指先まで腕のこの辺の皮が伸びるのを感じてください。で反対側指先と頭とがこう遠くに引っ張り合いっこするような感じで深呼吸してもう一回反対側です。はい、反対側。はい、じゃあ頭をぐるっと2回大きく回しましょう。1、2、3、
天井ぐっと押さえる感じで思いっきり伸びて、できたらつま先立ちでこうフラフラしないでまっすぐか自分の芯を感じてください。で下ろしていきます。もう一回いきましょうか。まっすぐ立ってでだいたいこれも普通にやってるとちょっと前かがみになっちゃうので、後ろ背中を思いっきり使う感じで降りていきます。はい、今すごく皆さんいい姿勢になってるので、これを時々思い出してくださいね。座ってるとどうしても猫背になっちゃうので。はい、じゃあ顔の体操いきますね。じゃあ思いっきり横に引っ張ります。ニコニコして今の前、普段そんなに使わない筋肉しっかり使いましょう。前にちょっと早くもっと早くじゃあ縦に眉毛上げて目パッチリ下を上げてガーッと顔を縦に伸ばすつもりで喉の奥巻いてとリラックスしますね。もう一度顔の表面だけじゃなくて喉の奥も開きましょう。自然にそうすると体こう入り口がね普段閉じてるのが開いて息が入ってくると思うんですね。それ自然に吸い込まないで自然に入ってくる息で体を満タンにするような感じで、もう一度あくびしちゃってもいいですよ。脱力、もう一度はい、できる方じゃあ唇プルプルで音鳴らしてください。この空振りのじゃなくてそう唇ちゃんと音鳴らすことで喉も振動するので喉のウォーミングアップです。じゃあ巻き舌できる方はしていきますね。そのままお立ちになったままでまず口閉じてで、息をあんまり多く出しすぎない、静かに唇の合わせ目をビリビリ震わせます。で音よくこの唇の前に集めてくださいね。でよく集まったらそうそうで魔行、その唇の合わせ方が弱いと響きにならないで声になっちゃうのでこの唇合わせ結構大事なんですね。ビリビリビリそうそう、この響き集まったらみめまで下の音に降りていきます。みめまそうで低い方の音で結構上ずっちゃう方いますよね。だから胸を結構しっかりリラックスしてちょっと後ろに肩回しましょうか。ここに力入ってるとどうしてもね低い音まで声が降りてくれないので次の音お願いします。していきますね。じゃあ今度中音域でやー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 口の奥をよく開いてください。どうぞやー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 半ずつ
ってこのもうちょっと長いフレーズで難しい音程になりますね。上りと下りと違う音を降りてくるので一回聞いてください。わわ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 でいきますね。どうぞ。わわわわわ半音ずつ上がります。わわわ限界って思った方は今出してるその声のパワーを半分にしてください。で高い音出すと意外に出たりするんですね。強く出してるともうどうしてもぶら下がって出なかったのがちょっとこう音考えて今どこまで行きましたっけ。最後のそうの音かその音まずイメージして細くすると出る人もいますそれをやってるとまたねトレーニングで出てくると思うんでね太くいって出ない方は一回細くしてみましょう。どうぞ。で男性もそうなんですよね。細くしていくと高い声出てくるのでどうぞ。もう最初ちょっとキーキーなっててもかすれてても何でもいいのでその高さの音をまず自分が持ってるっていうことを知りましょう。それを発見しましょう。どうぞ。歌声じゃなくていいです。なんか動物の鳴き声みたいなイメージでいいです。どうぞ。どうぞ。下がっていきますね。からちょっと長いフレーズで下まで降ります。どうぞ。ちょっと下がります。低い音から高い音までいきますね。いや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 一回休んでいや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 じゃあこの音から皆さんどうぞ。いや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 高いところまで行きましたね。じゃあ一旦お座りください。皆さん飲み物大丈夫でしょうか。後から来た方、あと新しい方もこちらセルフサービスですのでご自由におかわりしてください。では、今日は日本語の歌は「コスモス」を持ってきました。タイトルは日本語じゃないんですけど、
コスモスですね。最初聞いた時私花のコスモスかと思ったんですけど宇宙という意味だそうですね。合唱曲としても結構歌われててコーラスとか入ってらっしゃる方は歌ったことあるかなと思うんですけど、もともと2人組の音楽ユニットアクアマリンというグループの、ミマス、本名ちょっとわからないんですけど、日本人です。ミマスという方が、この名前の由来って土星の衛星の名前なんですね。音楽家、もともと音楽家の方ではなくて自然地理学を学んでいた人らしくて、そういう宇宙とか星が大好きで、そこから由来してミマスという名前を付けたらしいんですけど、で、もう一人幸子さんというボーカルの方で、2人は、2006年に結婚するらしいんですけど、その2人組のユニットの曲ですね。で、合唱曲の編曲は富澤豊さんっていう、この方は音楽家で作詞作曲されてるんですけど、それで編曲されて全国の学校とかで歌われるようになって合唱曲として流行った曲です。で、一回じゃあ歌ってからですかね、ちょっと歌詞がいろいろこれどういう意味なのかなっていうようなちょっと考えさせられるようなところもあるので、一回歌ってみましょうか。途中ちょっと上と下と分かれて音符書いてあるとこあるんですけど、一回、上のメロディーをみんなで言ってみたいと思います。じゃあお願いします。
楽譜見にくいんですけど、ちょうど皆さんの、ね、平均的にこう皆さんが歌える高さにするとちょうどこのキーになってしまうので、結構音域が広い曲なんですよね。でじゃあちょっと進み方繰り返しのところと、あと、ポイントですね、ちょっと何箇所か確認してからもう一回いきましょうか。まず繰り返しは1箇所だけなんですけど、右側のページの上から12345段目の真ん中にまず繰り返しマークありますよね。でこのマーク出てきたら必ず後で絶対戻るので覚えておいてください。ここにあったな。で光の音だよレのフラット、光の声が空高く聞こえる、僕らは一つ、みんなで一番カッコ入りますよね。で、さっきの覚えたところ、2段上ですね。もう一回光の声が空高く聞こえる、今度君も2段目いきます。君も星だよみんなで、次1番カッコ抜かして2番カッコみんなで転調してへーっていきますね。戻るところそこだけなので、意外に近いところに繰り返しマークありますので、だいたいねこういうのってもう一番丸々とかも繰り返すこと多いんですけど、意外に近くて見失いがちなので2段上に戻ってください。あと今歌ったところの中にも出てくるんですけど、最初の歌い出しの「ひー」はこう曲の頭ですよね。式で言うと1234ポンって一拍目ですよね。光の子って入る時と、あと大体皆さんがちょっとフライングしてるのが僕らはこの四分九符、そこを見失わないで、その2種類の入り方があるのでフライングしないようにいきましょう。それ何箇所か出てくるので、そこ注意してもう一回いきましょうか。じゃあ最初からお願いします。聞こ
フライングは少なくなりましたね。ただちょっと頭から出るとこもちょっとこう気にして少し遅くなったりもするので、ポーンと出られるようにこうしっかり自分でカウントしていきましょう。だいたい声は揃ってきたと思います。で歌詞いろいろちょっと難しい感じの、歌詞なんですけども、君も星だよとかありますよね。それちょっと作者の、この歌詞に込められた意味っていうのがあるみたいで、星も人間と同じように星にも寿命がある。生まれて、すごく人間とは比べ物にならないけど長い年月だけど、でもいつか消えていくみたいな意味で君も星だよっていう。あとその物質ですよね。その星とかを作ってる同じ物質で人間もできているっていうような、そういう意味が歌詞に込められているそうです。じゃあ、あと合唱得意な方、ちょっと下のパートハモってみますか。とりあえず1回練習してみましょうか。でコーラスの楽譜ねもずっとハモってるんですけど、あんまりそれに時間をかけても他の曲できないので、一部分だけにしました。ハモリが入るのが、ちょうどページの変わり目の「みんなみんな」の後の「あー」のとこですね。でちょっと下のパートだけ弾いてもらっていいですか。あーあーじゃあ、みんなから言って下の人は下に行く。ちょっとみんなでもう一回下行きますね。じゃあみんなから入ります。3、4、みんなみんなチャレンジしてみようと思う方は下を行ってみてください。じゃあ同じみんなからいきますね。私下行きますので、上歌おうかなと思ってる方しっかりリードしてください。3、4、みんなみんないなくなっちゃいましたね。じゃあ分けましょう。皆さんじゃあ下が大丈夫だということが分かったので、じゃあちょうど机のここで分けましょうか。こちらの方に今回は下を歌ってください。でこちら側の方が、上を歌ってください。じゃあもう一回みんなでいきますね。じゃあ私上行きますね。じゃあこちらの方頑張ってください。3、4、みんなみんなこちら側が窓際の方が低い方で、こちら壁側の方が、高い方で弾きますね。私じゃあちょっと歌わないで聞いてますので頑張ってください。じゃあみんなからいきますね。3、4、みんなみんなあ
かり取れてる方もいらっしゃいますね、そのうちまとまってくると思うので、入りのとこですよね。意外にこのって割と間があるんですよね。なんかこう四分音符半分ぐらいで出ちゃう感じなので、ハモリよりもまずそっちがちょっと心配かな。もう一回じゃあ皆さんで上行きましょうか。みんなから言ってみんなで上行きます。その代わりちゃんとリズムををしっかり休んでくださいね。そう、じゃあもう一回だけみんなで下行きます。じゃあみんなから3、4、みんなみんな下の方が全然違うこう音の上がり下がりのせいかしっかり休めてる感じがしますね。じゃああとはもう本当にお好きに分かれてもらって、もう一回だけ最初から通しましょうか。じゃあコーラスのところはお好きな方を歌ってくださいね。お願いします。胸に手を当てて
お休みもないんですよね。感想もかなり結構声出しましたね。はい、じゃあ声も出てきたところで、じゃあ、休憩前にも1曲、カンツォーネをいきたいと思います。まずはポップスのカンツォーネですね。これもリクエストがありましたロマンティコブルースという曲を、ジリオラ・チンクエティが歌ってる動画とかも出てるんですけども、これをいきたいと思います。1970年のサンレモ音楽祭で、優勝とかではなくて6位入賞だったそうなんですが、曲です。で、ちょっと実際歌うのは最初の方日本語ですね。で途中からちょっと後半だけイタリア語を入れてみようかと思うんですけど、まずその前に歌詞の内容を一度訳したものを読んでみますね。失恋の歌というか、彼が去っていって、その切ない気持ちを歌っている女性の歌かなと思うんですけど、夜になったわ、今となってはもう眠らない、私は歩き回るの、彼が来るまで。私は意識がはっきりしていても、彼の夢を見ていても告白するわ。夜の静けさの中で彼は私の声を聞くでしょう。愛はロマンチックなブルース、それは私の心を殺すブルース。私は日中は彼を忘れたい、でも夜は彼のことを考える。彼がここにいない時さえも私は彼を愛している。こんなブルースは私の心を殺す。毎日、いやもっとそれ以上多く私は彼を愛している。なぜなら私はもはや、それゆえにかな、私はもはやもう眠れない。あなたは、彼は来てあなたを愛するでしょうという。でもその時、あなただけが彼を見る、あなただけの瞳で。でもあなたさえ彼がどこにいるのか知らない。夜の静けさの中で彼は私の声を聞くでしょう。愛はロマンチックなブルース、それは私の心を殺すブルース。夜は彼のことを考える。彼がここにいない時さえも私は彼を愛している。それは私の心を殺すブルース。毎日、いやもっとそれ以上多く私は彼を愛している。そしてもう少しすれば私はもはや彼のことを愛さないでしょう。最後にはもう吹っ切れてる感じなんですけど、一応こんな感じですね。これもちょっとね音域がかなり広いので、低いとこはすごい低いです。ちょっと姿勢よくして胸詰めないようにして低音がよく出るような姿勢になりましょう。ちょっと一回じゃあ歌ってみますね。じゃあ通しでお願いします。聞こえてくるの忘れられたあの歌、今も私の胸に二人の恋が消えた今でも胸を締める歌、タバコの煙を見つめて歌った恋をロマンティコブルー
上から下まで制服を、行ったり来たりするんですけど、じゃあ最初からやってみましょうか。出だしいきなりすごく低いんですよね。あんまりこう歌おうとしないで喋ってる感じの声で聞こえてくるのいきましょうか。でこう全体にスイングした感じですね。タララララララ。じゃあ最初からお願いします。聞こえてくるの忘れられたあの歌。じゃあちょっとそこだけ練習しましょうか。ここだけそうか、その後も二人の恋が似たようなメロディーありますね。ちょっと出だしダンタタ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 ンタ123で来てるのにいきなり4拍子になるんですよね。歌が入ってるんだ。123聞こえてくるの忘れられたあの歌。そうそう、いきなりちょっと低くて音が取りにくいっていうのもあるかもしれないですね。ラの音、ラキこの音出してみましょうか。キここからスタートしますね。じゃあ123で入ります。123聞こえてくるの忘れられたあの歌。ここから3拍子。今も私の胸に二人の恋が消えた今でも胸を締める歌。タバコの煙を見つめて歌った恋はロマンティックブルース。心殺すブルース。愛しすぎた時恋は苦いブルース。あの人はいない涙が嫌いだから私は一人で古い歌歌ってる。じゃあまずそこまでにしましょうか。最初の部分低いんですけど、これ以上上げると次の「あの」がまたねめちゃくちゃ高くなっちゃうので、ちょうど真ん中のとこでこの高さでいってみたいと思いますけど、もう一回じゃあ前奏から入ってもらって「聞こえてくるの」からいきますね。どうぞ。聞こえてくるの忘れられたあの歌。今も私の胸に二人の恋が消えた今でも胸を締める歌。タバコの煙を見つめて歌った
しょうか。ここ過ぎるとまたラモーレメロディーは聞き覚えがあるので歌いやすいと思うんですけど、このちょっと中間部、ここで初めて違うメロディーが出てくるので、じゃあ一晩こうちょっとメロディーをこうずっと弾いてもらいますね。でそれに合わせて歌いましょう。じゃあ1、2、3。人は誰でもいつか去ってゆく、心を残しさよならしても、心はいつか変わってゆく。もう二度と恋はしたくはないが。そうそう、今はまあ心強いですよね、ピアノの音があるので。じゃあもう一回普通の伴奏でいってみましょう。じゃあ1小節前から弾いてもらえますか。じゃあ歌ってるのルーから弾いてもらいますね。どうぞ。2、3。人は誰でもいつか去ってゆく、心を残しさよならしても、心はいつか変わってゆく。もう二度と恋はしたくはないわ。はい、大丈夫でしょうか。ここ難しいと思うんですよね。もう二度と恋はしたくはないわって下がってくる C フラットがついてるので、ちょっとこう低めにしっかり音程下げて、じゃあもう二度とからいきますね。1、2、3。もう二度と恋はしたくはないわ。続けていきましょう。イタリア語でラモーレロマンティコブルース、ブルースche fa morire il mio cuore。来月ももう一回やりますので、今日は軽くこんな感じで終わりにしたいと思います。じゃあちょっと休憩、2、3分休憩挟んで前回から引き続きのロリータをやりたいと思います。はい、では、お話に花が咲いているところ申し訳ありませんが、じゃあ後半最後の1曲いってみたいと思います。楽譜はお持ちでしょうか。前回から引き続きなので、前回いらした方にはちょっと入れてないんですが、ロリータをやりたいと思います。これもリクエストいただいた曲ですね。ちょっとこうオペラに近い感じの、これもまた音域の広い曲なんですけど、ちょっと前回引き続きで2回目の方もいるので、1回最後まで一緒に歌ってみたいと思います。じゃあお願いします。「
bien e l'ora gradita senza il tuo bene。 じゃあちょっともう一回、ちょっと迷子になってる方いると思うので、戻るのが1枚目ですね。1枚目2枚目とあって、1枚目の右ページ、で、4段目ですね。タンタラッタンタンタン、ちょっと伴奏のところは音符書いてないんですけど、お休みがあって「アモールセンビエン」と戻ったとこからイタリア語でいきましょう。じゃあその繰り返し記号が真ん中にありますよね。そこから弾いてもらいますね。ここだんだんゆっくりなりがだんだんたっぷり溜めて「アモールセンビエンe l'ora gradita senza il tuo ben dimmi come fai Lolita olezza il fior e dolce in vita oh mia Lolita vieni all'amor vieni diretta più non tardare che al seno stretta ti vuoi baciare vieni diretta Lolita vieni che morire mi farai coda farai morire se tu non vieni。じゃあイタリア語もうちょっと練習しましょうね。ちょっとじゃあ、今回からの方は歌詞の内容がわからないと思うので一回読みます。これはさっきの歌とも対照的にこの、男性が歌う感じの女性に求婚するというか、愛の歌を歌うっていう場面で「恋人よ愛は心を苦しめる」「愛の歌は君に愛を歌いたい」「そして君に愛の苦しみを話したい」「その痛みを癒せるのはロリータだけ」ロリータ、女性の名前ですね。あ、来ておくれ。僕が君にしたい口づけの数は僕の、口づけの数は星よりも多い。僕の愛もため息も美しい君だけが感じることができる。あ、恋人よ来て、今こそ喜びの時。恋のお相手なしで君はどうするのロリータ。花の香りは優しく甘く誘う。僕のロリータよ、恋人のもとに来ておくれ。ああ、おいでよ、愛しいロリータ。おいで。君が来ないと僕は死んでしまうよ。ビエンビエンってビエニーとか歌ってます。そこおいでおいでのところなんですね。で、ケモリーレって死ぬっていう、ケモリーレミファライ、僕は死んでしまう。セトゥノンビエニ、君が来ないと、最後のその決め台詞ですよね。ケモリーレミファライ、ファライモリール、僕は死んでしまう。セトゥノンビエニ、トゥってあなたがなので、ノンビエニ、あなたが来ないと死んでしまいますって歌ってますね。じゃあちょっとイタリア語の部分だけもう一回いきましょうか。でこの曲すごくこういろいろこの発想表記というか、出てくるんですよね。最初あーって言うと上にちょっと線があるんですけど、ここテヌートってちょっとその音長く伸ばします。あーでもうすぐアテンポってありますよね。アテンポってテンポ戻すので、モーに入ったらターララーンと音楽動き出しますね。それまでちょっとあーだけためましょう。じゃあもう一回感想からお願いします。イタリア語でいきます。ちょっとゆっくりになって1、2、Amor saper e l'ora radita senza il tuo ben dimmi come fai Lolitaじゃあちょっとそこ細かくその記号を見ていきましょうか。アテン
ポがあって、その後、日本語で書いてないんですけど、ドルチッシモってありますね。ドルチッシモってなんかイタリア料理店でドルチェとか見たことあります？甘いデザートのことでドルチェって言うんですけど、音楽だとその甘く優しくっていう記号ですね。そこはアモールセンビン、優しく歌いましょう。でその後あんまり出てこない記号なんですけど、ソスペーザってあって、そこはもう中断したって日本語訳書いてあるんですけど、単にタンタンタンっていかないで、ディビコメフォイで、その休符お休みをちょっと一回止まった感じにするんですね。単に休みでタンタンっていかないで、ちょっと止まりましょうみんなで。その間声残るとちょっとだらしない感じになるので、ディミコメファイ伸ばさないで、ディミコメファイって切っちゃってください。であと無音ピアノだけが鳴るかな、そこ伴奏はあるので、歌の方パッて空間があって、ロリータちょっと一瞬固まる感じ、まあ時間としてもちょっとは長くなると思うんですけど、そんなにたくさんではなくて、ちょっとそこが雰囲気が出せると 2,3 回出てくるんですよね、その他にその後にも。じゃあちょっとそこを感じを出して、もう一回、感想から言ってもらいますね。お願いします。でちょっと止まるんだけど、ロリータからまた普通に動き出す感じで、行ってみましょう。ちょっとイタリア語をもう一回ゆっくりなぞってみましょうか。アモールセンビエンエロラグラディタセンザイルトDimmi come fai Lolita。 そう、さっき読んだところの、恋人よ来て今こそ喜びの時、恋のお相手なしで君は一人でどうするのロリータって言ってるところですね。もう一回いきます。1、2アーモールで入りますね。1、2アーモールセンビエンオレッツァイルフィオール。そう、オレッツァっていうのが香りで、フィオールが花の香り。どうぞ。オレッツァイルフィオールドルチェインビタ。そう、ドルチェってこれ歌詞の中でも出てきましたよね。さっきの記号でドルチッシモ、ドルチッシモっていうのはもう本当最上級でとっても甘くなんですけど、普通にドルチェ、デザートっていう意味もあるけど甘いもの、ドルチェ甘くとか形容詞だったりもします。インビータって英語でインビテーション、招きってありますよね。それに似てて、インビータ優しく誘うよ、花の香りは優しく誘ってますよと言ってます。じゃあオレッツァイルフィオールからもう一回ゆっくりいきますね。1、2オレッツァイルフィオールドルチェインビタオミアロリタビニアラモール。そしてもうね、なんかもうイタリア語慣れてる方は分かると思いますけど、ミアロリータ、私のロリータ、ビエーニアッラモール、その愛のために出てきておくれ、こちらにおいで。
で、ミーヤっていう言葉が結構長い音符に入ってますよね。そういう時って結構迷うんですけど、ミヤーって言ってしまうか、ミーアー、どこに「あ」を入れるか結構難しいんですけど、もともとのイタリア語がミーヤ、ミヤーじゃないので、ミーヤって聞こえるように入れてもらえればいいですね。歌う時もおみや、あんまりすぐに「あ」になりすぎない、おみやにならないで、おみやろりたと、ちゃんとみやと聞こえるところで「あ」に変えてもらえればいいので、じゃあそこ行きましょうか。ちょうど紙の代わり、ページの変わり目で、めくりにくいんですけど、おみやろりたびにあらも、そうそうで、大体難しくて言葉が入んなくなっちゃう原因として、ビエニアラのところが一つの音符に母音が2つ入ってますよね。にとあと、そういうのを大体みんな分けてしまって文字が余っちゃうんですけど、ここ2つ入れちゃいます。ビエニア、ここだけビエニアラモール、そういう処理をするところが時々あるので、じゃあビエニアラからいきますね。1、2、3、ビエニアラモール、あビエンディレッタピュノンタルダレ、あビエンはさっきも言ったようにおいでよ、ディレッタって愛しい人とかそういう感じですね。ディレッタ愛しい人、ピューノンタルダーレ、タルダーレって遅れる、遅刻するとかそういう感じで、ノンで否定なので、もはやもう遅れないで、じゃあビエンディ、そこの、2枚目の1段目の一番最後の方ですね。アビエンディレッタからいきます。1、2、アビエンディレッタピュノンタルダレケアルセノストレッタリボバチャルバチャレアビエンディレッタロリタビエケモリレミファで、それでライだけ次の右ページに飛びます。ライファライモリセトゥノンビエニ、そのさっきのところのケアルセーノってこの胸ですね。胸のストレッタ、この高鳴り、ちょうど日本語合ってる感じで訳が入ってますけど、ティボバチャール、君に口づけをしたいっていう、その胸がドキドキして、バチャーレって口づけですね。ボは何々したい、口づけしたいで、アビエンディレッタ繰り返しますね。でさっきも言ったようにケモリーレ、死ぬ、ミファライモリール、もしセトゥノンビエ、もし君が来なければ死んでしまう。ちょっとそこの部分イタリア語頑張ってみましょう。じゃあちょっとゆっくりめでもう一回バースをつけていってみましょうか。感想からいきます。
りはご慣れてきていただいたかなと思います。じゃあちょっともう一回最初の方から、結構たくさんこの発想表記ですね、最初から、混乱グオーレとか憔悴して力なくとか感情込めてとかあるので、ちょっとその辺、いろいろやりながらいきたいと思います。じゃあまず日本語からスタートですね。最初はちょっとこう力ない感じで、最初からいきなりこう声張り上げていかないで、苦しきのところはちょっとこう沈んだ感じでいきましょう。じゃあ前奏からお願いします。ピューセンティーと感情を込めてっていうところの後にアテンポってありますよね。で、感情を込めるっていうのってそんなにテンポの変化の記号じゃないように思うんですけど、やっぱり感情を込めるとちょっと音楽のテンポもゆっくりになるので、少し音楽もゆっくりになりますね。悩める我がいや、ここローでもう一回テンポ取り戻すっていう感じで、ちょっとテンポの変化もあるので、やってみましょう。じゃあそのピューセンティーと感情を込めてのところから「なや」からいきますね。1、2、なやめる我が表情豊かに星の数より多く君に口づけしたいの。ピアニッシモ熱いと息もため息もただ愛しい君だけどテンポありますよね。でその前にポコステンタンド伸ばしながら次第に遅くってあるので、これ、元の私参考にした元の楽譜なんかもっといっぱい書いてあったんですね。でちょっとあんまり皆さんで合わせきれないと思って少し絞ってでやりやすそうなところだけ入れたんですけど、ここもテンポの変化がありますよね。熱いピアニッシモにしてで、ちょっと伸ばしながらゆっくり遅い感じにして「熱いと息もため息もただ愛しい」でテンポを戻す感じ、ちょっとやってみましょう。じゃあその「熱い」からいきましょうか。ピアニッシモ1、2、熱いと息もため息もただ愛しい君だけのもの。Amor sa
高い音が出るように。じゃあ一回もうラストなので一回最後立って歌いましょう。じゃあ感想から言ってもらって、イタリア語で最後終わりますね。高い音が出るので、はい、じゃあ、感想から。イタリア語でありがとうございます。じゃあ今日はこれでおしまいにします。